ちは、たのしというかのゆるちゃんです。今日は久しぶりの、洋服紹介です。ねえ違う、私の森じゃない、なんだ、今は5月かだから春服か、初夏服ですね。夏の初めと書いて初夏。はい、行ってみていいと思います。あ、忘れとった、もうなんか普通に帽子かぶっているんですけど、私は普段ね、帽子とかね、サングラスとかね、そういうなんかちょっとワンポイント、プラスワンポイントみたいなおしゃれをするのがすごく苦手なんですけど、洋服屋さんに行くととてもいつも帽子が欲しくなってしまって買った帽子です。はい、まあ好きなんですけどね、なんか外にかぶっていく勇気がないです。あとねこの T シャツですね。この T シャツは別に最近買ったやつじゃないんですけど、最近よく着てて、フラットボイスっていうところの T シャツです。で、なんか私が一時期着てた犬のシャツとかと同じブランドなんですよね。はい、気に入ってます。はい、これはつもりちさとの T シャツです。なんだっけ、キューバだったかな、今のつもりちさとのなんだろう、コンセプト的なやつ、店員さんに聞いたんですけど、キューバらしくって、これがなんかキューバをイメージしたなって馬らしいんですけど、ちょっとどの辺がキューバなのかちょっとよくわかんないんですけど、なんか可愛いです。で、なんかね、形とか色が可愛いなと思って買いました。つもりちさとのお店に行ったら、音楽はキューバっぽいなと思いました。言われてみたらやけど、はい、そういう感じが流れてました。はい、これもね、つもりちさとのワンピースです。ここにキューバをイメージした車とかなんかいろいろ書いてます。かわいいかわいいですよね。で、なんかね、ここほら、裾がね、ちょっとなんかかわいい感じで結んであります。下の方見えないなこんな感じですね。で、こうやって見たら全然ただの白い、すごい草とらしさがあんまり出てないですね。はい、そしてですね、これに合わせたベルトあるんですけど、これがそのベルトです。まあいいでしょう、今日がついてますね。これをつけてみます。こんな感じかな、ちょっとワンポイントになって可愛いかなと思います。で、あとですね、このワンピースと一緒に合わせて買ったのがこちらのサンダルです。よいしょ、履くとね、こんな感じですよ。こんな感じです。で、次がこちらです。私が好きなお店のアメリカンラクシーのお店で買ったロンパースかな、確か下はだからパンツになってます。なんか緩い感じでいいかなと思って、なんか色の感じも赤でもなくオレンジでもなくみたいな感じで、ちょっと好きだなと思って買いました。で、こちらのね、このカーティの上着もアメリカンラグシーなんですけど、その上着とよく合うかなと思います。はい、こちらも T シャツですね。ちょっとオーバーサイズの T シャツです。で、これが帽子と同じブランドです。はい、これですね、ソフィットっていうブランドでした。私初めてここのお店で買ったんですけど、結構ね、自分好みだなと思いました。はい、今日はつまりつさとソフィットとアメリカンラグシーの服の紹介でした。初夏の服です。これからね、だんだん暑くなってきますので、ね、私結構でも夏物の服の方が好きですね。冬よりもなんか組み合わせが難しいから、冬ははい、だから季節かもしれないですね。まあ暑いから外あんま出ないんですけどね、暑いの嫌いだから。はい、じゃ今日はね、久しぶりの、洋服紹介でした。じゃあね、バイバイ。